はいどうも、ミニマリストたけるです。本日もラジオ形式で動画を撮っていきたいと思います。本日の動画のテーマは、イライラは不幸な始まり、ストレスを手放すコツについてお話をしていきます。ぜひ家事をしながらだったり移動中に聞いてください。もしパパッと聞きたい方は 1.5 倍速、2倍速がおすすめです。で、本題に入る前にちょっと告知なんですけども、まずこちらですね、第1作目、第2作目の本を出版しておりまして、大変ご好評いただいております。まだ読んでない方、買ってない方がいましたら、この動画の下にある概要欄に詳細のリンク貼ってありますので、ぜひそちらからご購入いただけたらと思います。そしてもう1点告知がありまして、つい先月からですね、ミニマリストオンラインコミュニティ M ラボを開設いたしました。そちらでは YouTube のメンバーシップという制度を使いまして、毎月月末にですね、 YouTube ライブオフ会を開催しようと思っております。そこで情報交換したい方だったりとか、メンバーになりたい方はぜひそちらも概要欄をチェックしてみてほしいなと思います。ということで、ここからが本題ですね。改めまして、本日の動画のテーマは、イライラは不幸の始まり、ストレスを手放すコツについてお話をしていきます。で、僕自身はミニマリストになる過程でですね、当然ながら物だけではなくて、人間関係だったりとか、お仕事だったりとか、人付き合いとか、お金とか時間とか、あらゆる無駄を削ってきたんですけども、何のためかって言ったら、その人生の中での、そのストレスだったりとか、イライラだったりとか、その負の感情をなくしたかったから、物とか人間関係とかね、そういった類なものの、その無駄を減らしていったわけですよ。で、もしかしたら皆さんの中にもミニマリストいらっしゃるかもしれないし、ミニマリスト目指している方もいらっしゃると思うんですけども、やっぱりイライラすることでなるべく減らしたいし、ストレスフリーな生活に憧れてると思うんですよ。で、僕もしかりで、今回の動画ではですね、僕自身が実践してきたストレスを手放すコツっていうのをお話ししていきます。なので、ぜひ最後まで動画をご覧いただいて、皆さんの人生の中からもですね、ストレスを取り除いて、より良い人生になるようにですね、ストレスフリーな生活になるように参考にしていただけたらと思います。で、まず最初に皆さんにお伝えしたいのはですね、どんな時に自分自身が、皆さんがストレスを抱えるのか、イライラするのかっていうのを明確にしてほしいんですね。例えば、あくまで僕の場合なんですけども、人生生活が思い通りにいかなかった時、人とかもそうですけども、思い通りにいかなかった時とか、期待を裏切られた時とかね、信用を裏切られた時とかもそうだし、余裕がない時ですね。で、余裕がないっていうのは、つまりどういうことかっていうと、時間とかお金に余裕がなかった時とかも、やっぱり自分の中でイライラしちゃったりとか、負の感情が湧き上がってきたわけですよ。で、あとは例えば、労働時間だったりとかね、休みの日が潰れてしまったりとか、ドタキャンされたりとかっていう、いろいろあるわけじゃないですか。で、まずは自分にとって何がイライラポイントなのかっていうのを明確にするのが大事じゃないかなと。で、やっぱり人それぞれね、イライラポイントって違うので、ストレスのポイントって違うので、その根本の原因を解決していく、手放すことが、結論大事なんですよ。僕の場合は、思い通りにいかなかった時とか、信頼期待を裏切られた時とか、余裕がない時、お金とか時間に余裕がない時がイライラポイントだったので、それを解決するためにやってきたね、実践法っていうのを今回の動画でまとめましたので、ぜひ同じようなね、境遇の方は参考にしてみてほしいなと思います。では、まず一つ目ですね、イライラを手放すために僕自身がやってきたこと、一つ目は、これはね、もう毎度のことなんですけども、物を減らす、買わないっていうことですね。で、なぜ物を減らすのがいいのかっていうと、やっぱり物が多いと、それこそお金と時間の余裕もなくなっていくし、人生の思い通りにいかなかったんですよ。自分の理想の人生とすごいかけ離れちゃったんですね。もちろん、そのお部屋の状態っていうのもそうだし、当然お金と時間に恵まれない環境になっていくので、これしたいあれしたいじゃなくても、やっぱり物が多いことによってね、フットワークも重くなるし、お金がない、時間がないって言い訳が出てきちゃったりとかっていうところで、すごいストレスを感じやすかったなというふうに思いますので、やっぱり物の買いすぎは注意しなきゃいけないし、物を減らした方が、そういった意味でもストレスがなくなっていくなというふうに思いましたので、僕自身はもうミニマリスト生活は絶対にやめないなというふうに思います。続いて2つ目ですね、イライラを手放す、ストレスを手放すコツ2つ目は、
期待しない、そして依存しないっていうことですね。期待しないことと依存しないっていうことですね。まあつまり言い換えると、自立するっていうのは僕自身はここ数年で意識してきたことです。でこれなぜかというと、僕自身ね、昔そのアメリカ発祥の心理学の資格を受けたことがあるんですけど、 NLP っていう資格なんですけども、まあ、そこで一つね、アンガーマネジメント、怒りのコントロール管理みたいなのを学んだ時があって、なんで人は怒るのか怒るのかイライラするのかっていうと、原因の一つにやっぱり人に期待しちゃったりとか、自分が何かの形で期待するからなんですよ。で期待が裏切られた時にやっぱり怒りっていうのが出てくるんですよね。まあ、さっきも言いましたけど、やっぱ人生とか人が思い通りにいかないとイラッとしたりとかね、まあ、期待が裏切られるわけなので、そういう時にやっぱり怒りの感情とか負の感情が出てきやすいんですよ。だからそもそもそのアンガーマネジメントするためには、怒りのコントロール、イラッとポイントをなくしていくためには、そもそも期待しないことが大事なんだよというふうに言っていて、まあ、確かにそうだなと。人に、まあ、これちょっと寂しい言い方かもしれないですけども、皆さんの部下だったりとか上司とか、まあ、身の回りの、まあ、ご家族とか友人とかにも、まあ、期待しないと、もうそもそも完璧な人間なんかいないんだっていう前提で生きていくと、僕自身はすごい心になんかゆとりができたというか、穏やかになったんですよね。まあ、ぜひ皆さんもですね、皆さんのお子さんだったりとかご家族、それこそ旦那さんとか奥さんだったりとか、上司部下だったりとか友人だったり親戚だったりとか、もうとにかく、まあ、自分も完璧じゃないし、で人に完璧を求めないと、もうどうせできないっていう、ちょっと表現が正しいかわかんないですけども、まあ、完璧なんかないんだからっていう体で僕自身は生活するようにしています。でさらにやっぱ人に依存しちゃうとですね、その依存先の相手とか会社が、まあ、何かヘマしたとか失敗した時に、やっぱり自分に影響出ると、やっぱりイラッとするし、やっぱ負の感情出てくるじゃないですか。だから僕の場合は、相手がミスしてもヘマしても、なるべく自分に影響が出ないように意識はしてます。だから例えばですけど、今ね動画編集とかも外注してるんですけども、まあ、例え失敗してもいいように、まあ、僕も何かあった時は編集できるように編集はシンプルにしてもらってるし、ストックもなるべく貯めるようにしたりとかしてるんですね。でなるべくスピーディーにやり取りでやるようにしていて、で他にも例えばそうですね、家族に依存しないために、やっぱり自分はまあ本業の傍ら副業もいくつか持って、まあ収入を確保することによって、たとえ相手が失業したとしても、環境の変化を求めてきたとしても、まあそこまで自分に影響が出ない、だからイラッとすることもなくなったので、やっぱり一つ依存しない、期待しない、自立するっていうのは、ストレスを手放す上ではすごく大事なんじゃないかなというふうに思いますので、ぜひ参考にしてみてください。では続いて3つ目ですね。イライラを手放す、ストレスを手放すために僕自身がやってきたこと3つ目は、ストレスがかかった時に、まあ、その根本の原因って何だろうって考えて、その根本の原因を手放すことですね。ストレスがかかった時に、その根本の原因を考えて、その原因を解決する、手放すことをしてきました。で例えばなんですけども、具体的には探し物とか、まあ、実際に生活していく中で出てきた問題とか、嫌なこととか苦手なことですね。で例えば探し物、なんで皆さんが、我々人間が探さなきゃいけなくなるかって言ったら、そもそも物が多すぎたりとか、収納が間違ってたりとかするからなんですよね。だから僕の場合は物も減らしたし、まあ、収納グッズも増やさずに、まあ、収納もシンプルにしてね、もう物の住所を決めて使ったら戻すとかっていう風な、まあ、仕組み化をしたっていう感じです。であとは嫌なことをやってると、あと苦手なことをやってると、やっぱり自分ってストレスを感じるんだなと思ったので、じゃあその苦手なこととか嫌なことをやらなくてもいいようにするにはどうしたらいいのかっていうのを考えて、あじゃあ、まあ、すぐには無理だけども、個人事業を始めて少しずつ好きなことをお金に変えられるように、仕事にできるようにしていこうっていう計画を立てて、まあ、こんな風に YouTube で発信するようにしたりとか、 YouTube 以外にも本の執筆をしたりとか、イベントを開催したりとか、まあ、記事を書いたりとかっていう風な、まあ、副業をいくつかしたことによって、まあ、徐々にではあるんですけども、自分の好きなこととかやりたいことができるようになっていったんですね。でさらにやっぱり嫌なこともやって、嫌いなこともやって、苦手なこともやって、好きなこともやってとか、いろいろやってると、まあ、時間がねなくなっていくので、やっぱりタスク管理とか時間管理とかもやっぱりやらなきゃいけないなと思って、まあ、スケジュールをバーッとね紙に書いて、これ無駄これ無駄これ無駄とかね、そういう風に無駄を排除していった時もありました。はい、そんな風に、まあ、ぜひ皆さんもですね、日常生活で心に向き合ってですね、今自分はストレスを感じたなとか、こういうの嫌だなとか、こういうのすごい疲れるなとかっていうのきっと
あると思うんですよ、実生活の中で。でそう感じた時にぜひ自分自身を客観視して俯瞰して、じゃあこのストレスの原因って何なんだろうか、二度とこのストレスを感じないためにはどうすればいいんだろうっていうのを考えて、まあ、解決策を練っていくっていうのはすごく大事じゃないかなって思います。では続いて4つ目ですね。イライラそしてストレスを手放すコツ4つ目は、信用を失った人は縁を切るということですね。信用を失った人とは縁を切ると、これつまりどういうことかというと、これ自分の中でのその相手に対する信用を失った人は、もう僕は正直ちょっと申し訳ないんですけども、まあ縁を切ったりとか、まあ連絡はこちらからしないような形でやってます。でいわゆる僕の中での信用ってまあいろいろあるんですけども、時間を守れない方とか、ちょっとお金にルーズな方とは、まあ正直ね、僕自身はちょっと付き合いたくないなっていうのがあって、これなぜかというと、まあ僕自身ね、このラジオ動画とかこのメインチャンネルでよく言ってることなんですけども、この人生においてやっぱり大事なものって、まあいくつかはあると思うんですけども、僕がこの20代変えてきたきっかけっていうのは、この時間とお金の使い方をものすごく変えてきたからなんですよね。で皆さんにもよくお伝えしたいのは、この時間の使い方とお金の使い方を間違うとやっぱり人生うまくいかないし、そして時間とお金の使い方を変えていくと人生がより良くなっていくから、本当にこの時間とお金の勉強した方がいいって、まあ、毎度のことのように伝えてるじゃないですか。だから僕自身はそのことが、その重要性が分かってるので、例えば自分から時間を奪いすぎる人とか、お金を奪ってくるような人とはちょっとやっぱ付き合いたくないんですよね。で例えば遅刻を何度もしてくる人だったりとか、ドタキャンが多い人だったりとか、それこそまあなんかねだってくるような人だったりとか、まあそういう方とはちょっと付き合えないなと思って、まあ僕の中ではそういう人ってやっぱ信用ってどんどん失われていくんですよ。やっぱり信用を失った人と付き合っても、やっぱり僕自身の心の中でね、やっぱ時間がもったいないかったなっていうふうに後悔することも多くなるでしょうし、やっぱりその人と付き合ってる時間がもったいないと、でお金もどんどん出てくっていうふうになって、なんかもっと別のことをしておけばよかったなっていうふうになっちゃうので、まあ皆さんの中でもですね、まあ、この人ちょっと信用できないなとか、まあ、信用徐々に徐々になんか薄れてきた人とはやっぱり距離を置いた方がいいんじゃないかなっていうふうに思います。続いて5つ目に参りたいと思います。イライラやストレスを手放すコツ5つ目は、不労所得だったりとか副業で収入を確保しておくっていうことですね。不労所得だったりとか副業で収入を確保しておくっていうことは、まあ、すごく僕の中では大事にしていることですね。これなぜかというと、まあ、さっきも言ったようにやっぱり昔ね、僕自身お金にめちゃくちゃ困っていた時って、お金に余裕がなかったからこそ、まあ、イライラすることが多かったわけですよ。怒ることも多かったんです。例えば店員さんのサービスが悪いとか、せっかく買ったのに全然動かないじゃんとかね、なんか費用対効果に見合わないとか、なんか文句ばっかり言ってたんですよ、お金がなかった時って。だったらまあお金を稼いでもイライラすることってあるとは思うんですけども、それでもやっぱりちょっとこれ極端な例ですけども、自分自身だったりとか皆さんがね、まあ、仮に資産が10億円とか100億円あって、たとえ5万円盗まれたところで許せるじゃないですか。だけど所持金が10万円でそのうちの5万円盗まれたらやっぱ怒りますよね。警察に被害届出したりとかするじゃないですか。そうだからこれ極端な例ですけども、やっぱり自分の所持金だったりとか資産収入によってやっぱり人のイライラポイント、その許容度っていうのが変わってくるので、だったらまあもちろんね、働きすぎでストレス溜まるっていうのもあるんですけども、まあ無理のない範囲でできる限りやっぱり収入を増やしておくことも大事だし、まあ貯金を増やしておくっていうのはまあすごく大事なんじゃないかなって思うんですよね。でお金に余裕があればあるほど、まあ例えば、まあ、たまにご馳走するぐらいだったりとか、まあたまにねねだられたりとかしても、まあ許せる範囲が広がっていくので、まあ、そこまでイライラしなくなるというか、ストレスも減っていくんじゃないかなというふうに思ったので、僕自身はそれこそ、まあ、半不労所得でもある YouTube を始めたりとか、まあ、副業もいくつかやっていて、まあ、ちょっとでもね経済的なゆとり自立ができるようにしてきたというところなので、まあ、ぜひ皆さんもですね、やっぱり本業一本でやるのはちょっと、まあ、これからの時代やっぱきついので危ないので、月にね1万円でも2万円でもいいから、まあ、稼げるような、まあ、ブログだったりとかSNS 発信だったりとか、なんか物を作って売るとかね、あとポイ活だったりとか不要品をね売るとか、まあ物販とかでもいいかもしれないし、ぜひ皆さんのね、まあ、得意な形、好きなものをなんか副業っていう形でねやれたらいいんじゃないかなって僕自身は思っています。続いて6つ目に参りたいと思います。イライラや
やストレスを手放すコツ、6つ目は生活コストを最低限にするということですね。生活コストを最低限にするということです。これさっきの話若干真逆に聞こえるかもしれないですけども、やっぱりですね、生活水準が高いとやっぱ当然ながら手元に残るお金って少なくなるので、それでまたイライラになっちゃったりとかするわけですよ、余裕がないから。これもやっぱり金銭的な余裕があるかないかによってイライラするしないって変わってくるので、一つ、収入が上がっても生活コストはできるだけ上げないように、手元になるべくお金が余るように生活した方が心が穏やかなんじゃないかなって思います。で、僕自身も、さっきも言ったように、やっぱり経済的にゆとりがあった方が、収入が多い方が、貯金が多い方がゆとりがあるなと、心にもゆとりが生まれるなと思ったので、副業を始めたりとか不労所得を増やしたりとかして、でさらには、そういうのが増えたとしても生活水準はなるべくキープできるようにしてきたんですよね。でやっぱり経済的な余裕が出てくると、さっきも言ったように、許せる範囲が広がってきたりとか、将来の不安とかもね、なくなってくるので、そこまで起こらなくなったし、不安にもならなくなったかなというふうに思います。で、一つ、自信にもなるし、周りからワーワー言われてもそこまで気にならなくなったというか、っていう意味でもやっぱり経済的な余裕っていうのは大事じゃないかなというふうに思いますので、ぜひですね、皆さん副業で収入を増やすもそうだし、自己投資で転職とかで収入を増やすのもそうだし、生活コストはなるべく最低限にするっていうのは意識してみてください。では続いて7つ目に参りたいと思います。イライラやストレスを手放すコツ、7つ目はスケジュールを詰め込みすぎないということですね。スケジュールを詰め込みすぎないということです。先ほどはちょっとお金の余裕っていう話だったんですけども、今度はですね、時間の余裕、これもやっぱり大事になってきますと。やっぱり忙しい生活をしている方だったりとか、なんか1秒も無駄にしたくないだったりとか、なんかもう予定が詰まってるとか期限が迫ってる人って、やっぱり心が穏やかじゃないですよね。イライラもするし、怒ることもあるだろうし、もう余裕がないからやっぱりストレスも抱えやすいと。だから普段から時間に余裕を持って行動しなきゃだなって僕自身は思ったので、やっぱりお仕事をねする上で、やっぱスケジュールを入れるっていうのは大事かもしれないですけど、僕自身はなるべく窮屈なスケジュールをしないために、管理、タスク管理はするようにしています。だから例えば1ヶ月の中で言えば、2日に1回は休みというか自由な日っていうのを決めていて、休みはしないですけども、例えば自由に勉強したりとか、SNS を見て勉強したりとかっていう風に、あまり仕事をしない日っていうのはありますね。で、一日の中でも、例えば朝撮影して、30分ないし1時間、自由な時間があって、で、また本格的に仕事とか勉強して、また30分1時間休んでみたいな感じで、メリハリのある時間の使い方をしてるから、急遽、例えば問題が起きて、この対策をしなきゃいけないとか、打ち合わせが舞い込んできたりとか、例えば、尊敬する人とか憧れの人から食事をしようって言われたとしても、すぐに臨機応変に動けるようになってきたんですよね。そう、最近ちょっと忙しくはなってきたんですけども、それでもやっぱりスケジュール的に余裕があるからこそ、たとえドタキャンがあったとしても、急にスケジュールが入り込んできたとしても、そこまで動じないようになってきたので、そういう時間的な余裕っていうのも、一つイライラを手放す、ストレスを手放す上では大事じゃないかなって思います。続いて8つ目に参りたいと思います。ストレスを手放すコツ、8つ目は人に頼るということですね。人に頼るということです。先ほどの期待しないとか依存しないと全く真逆に聞こえるかもしれないですけど、頼れるところは頼るっていうのは大事かなというふうに思います。で、あくまで我が家の場合、僕の場合は家事の自動化だったりとか仕事の外注化ですね。さっきもちらっと言ったんですけど、僕の苦手なこととかやりたくないこと、好きじゃないことって家事だったりとか、苦手なお仕事なんですよ。だから例えば洗濯干すのが嫌だから乾燥機付け買ったし、食器を拭くのが嫌だから水切りすのこを買ったりとかで、人によっては自動掃除ロボットを買ってる方とかもね、実際いらっしゃるでしょうし、例えば仕事っていろんな仕事があるじゃないですか。で、僕の場合は動画編集は正直ちょっと苦痛なんですよね。自分で話した内容をまた自分で聞いて編集するって二度手間だし、
こうじっとしてるのが苦手なんですよ。なんかスマホでなんか細かく編集するのがちょっと僕自身は性に合わなくて、だから頑張ってね YouTube で発信して収益を上げて、まあ、その収益の一部で動画編集者さんにまあ外注して、今やってるので、まあ、だいぶストレスとかは減りましたね。なので、まあ、できる範囲でいいので、まあ、自分にとってそのストレスなこととか苦手なこととかやりたくないことをなるべく人に頼る、自動化するっていうのは、すごく大事じゃないかなと思います。続いて9つ目に参りたいと思います。イライラストレスを手放すコツ、9個目は人間関係は最小限にするということですね。人間関係は最小限にするということです。まあ、これも僕自身普段から意識していること でこれなぜ大事なのかというと、やっぱり人付き合いが多くなればなるほどやっぱ抱える問題も多くなるので、もう僕自身すごいストレスを抱えてたんですよ。で具体的にどういうストレスかっていうと、例えば悩み相談を受けることもたくさんあったし、で人付き合いがたくさんあるからたくさん誘われると、だから断らなきゃいけなかったりとか、お金もたくさんかかってきたりとか、時間もどんどん奪われていくし、で人によってはねもう文句言われたりとか批判されたりとか誹謗中傷浴びたりとかっていうところで、まあ、あまりいいことがなかったんですよ。人脈を広げすぎたりとか親密な関係が増えすぎてもなんか良くないなと思ったから、だから僕自身はよく連絡する関係は最小限にして、まあ、薄い関係はねちょっと仕事柄多いかもしれないですけども、距離感っていうのを僕自身は大事にしてますね。もう何でも相談できるような関係って本当に数人とかしかいなくて、まあ、そうしてからやっぱり人間関係によるストレスっていうのはだいぶ減りました。でアドラー心理学の嫌われる勇気とかでも書いてありますけども、大抵の悩みって人間関係から来るんですよ。だから、まあ、詳しくはねそのアドラー心理学の嫌われる勇気読んでほしいんですけども、まあ、僕自身はそれを読んでから、まあ、連絡先をね母親以外全部消したりとか、まあ、なるべくその人と関わらないようにって言ってあれですけども、まあ、自分と気の合う人しか交流しないというか付き合わないっていうふうに決めたんですよね。まあ、ちょっと違和感がある人とか、まあ、さっきも言ったように時間とかお金を奪ってくる人だったりとか、まあ、正直嫌だな苦手だなって思う人とはなるべく距離を置いたりとか、連絡はこちらから取るっていうのはもうやめて、まあ、ストレスとかイライラすることはかなりなくなりましたね。なので、まあ、ぜひ皆さんもですね、まあ、一度連絡先だったりとかフォローだったりとか、まあ、会社の中での人間関係だったりとか一度見直していただいて、まあ、余計な人間関係とか、まあ、1年以上会ってない方だったりとか自分と気が合わないとか苦手な人とかもうなるべく疎遠になってね縁を切っていただいて、まあ、自分を成長させてくれる人だったりとか一緒にいて気持ちいい人だったりとか学びがある人だったりとか、まあ、そういうプラスになる関係を、まあ、少数制でやっていくといいんじゃないかなと思います。でいい関係とかもやっぱ増えすぎると僕自身はちょっと問題も増えていくのかなと、ストレスとか悩みの種も増えていくのかなと思いますので、個人的にはもう本当に数人いればいいと思っておりますので、ぜひ参考にしてみてください。続いて10個目に参りたいと思います。イライラやストレスを手放すコツ10個目はアクセスや時間にお金を払うということですね。アクセスや時間にお金を払う使うということです。まあ、これはどういうことかというと、まあ、とある研究データでちょっと詳細な数字忘れちゃったんですけども、なんか満員電車に15分とか30分乗るとお給料が確かなんか数万円減った時と同じぐらいのそのストレスを受けるみたいなデータがあるんですよ。つまりこれ何が言いたいかっていうと、まあ、もちろん満員電車っていうのもあるんですけども、やっぱ移動時間が長ければ長いほどやっぱり精神的苦痛を受けるわけですよ。できっと皆さんも実感したことってあると思うんですよね。移動時間がそれこそ1時間とか2時間かかったらやっぱり眠くなるし退屈になるし、有効的に、ね、時間を使ってる方はまあ読書をしながらね移動したりとかっていうのもあるかもしれないですけどね、その仕事をしながらだったりとか。だけどやっぱり言ってみたら移動時間って無駄だし、まあ、なるべく短くした方がいいっていうのは皆さんきっとご存知だと思うんですが、だからこそそういう移動時間を短縮できるように、まあ、時間をお金で買うとかね、まあ、アクセスのいいところにお金を使う、まあ、住環境のいいところにお金を使うっていうのはすごく僕自身は大事にしてきたし、皆さんにもすごいおすすめですね。だから、まあ、これちょっと極端な例かもしれないですが、僕自身もともと愛知に住んでいて、で、まあ、全国のミニマリストさんを取材するために例えば東京によく行ってたし、まあ、福岡だったりとか、それこそ北は北海道だったりとか、まあ、南は熊本とか、まあ、結構いろんな点々として、まあ、東北も行ったし、それこそ大阪だったりとか四国の方も行ったりとかしたんですよ。で、まあ、やっぱりめちゃくちゃ大変なんですよね。まあ、飛行機の待ち時間もめんどくさいし、遅刻したら申し訳ないから早めに移動したりとかっていうところで、まあ、せわしない生活をしてたから結構
構体もしんどかったし、まあ、精神的にもきつかったんですけども、やっぱり東京に来てから、それこそまあ関東圏にはミニマリストも多いから、まあ、関東圏 の、 まあそのコラボ、ミニマリストさんとのコラボも多くなって、でもまあそうは言ってもやっぱりね、全国いろいろ転々とするんですが、やっぱり移動が楽なんですよ、東京だと。やっぱりその移動時間が短くなって、移動手段が楽になったことによるストレスって人間少なからずあるので、僕自身はそのアクセスいいところに住んでよかったんですよね。そこにお金を払ってすごく良かったので、まあ、ぜひ皆さんもですね、一度、まあ、いいところに住んでみるっていうのは経験的にいいかもしれないですね。まあ、もし合わなければ家賃高いなとかであれば、まあ、半年とか1年で引っ越すでもいいと思うんですよ。で、僕自身は結果的に家賃が上がって、いやどうかなと思ったんですけども、まあ、すごく良かったので、行ってみたら移動時間が長いことによるストレスと、家賃が高くなるというか、その生活水準が上がるストレス、どっちの方が自分はストレスかって言ったら、やっぱりその移動時間が長い、その時間によるそのストレスの方が僕はすごいダメージが大きかったから、じゃあそっちを手放そうってなったんですね。で、これあくまで僕の場合なので、皆さんどっちの方がストレスに感じるかってね、まあ人それぞれだと思うので、まあ、ぜひ天秤にかけていただいて考えてほしいなと思います。では続いて11個目に参りたいと思います。イライラやストレスを手放すコツ11個目、はストレスのたまらない環境に飛び込むということですね。ストレスのたまらない環境に飛び込むということです。まあ、これはまあさっきの住環境っていう意味でもそうですし、あとは職場環境もそうですよね。やっぱりまあ職場っていうまあ環境の中でも、まあそれこそ仕事の内容だったりとか、あとは上司と部下の関係だったりとかね、まあ人間関係だったりとか、まあいろんな環境ってあるじゃないですか。で、まあ、僕はそういうストレスのかからない環境にしてよかったんですよね。まあ、それこそアクセスもそうだし、お部屋の内装だったりとか、まあ、移動手段だったりとか、まあ、職場の関係だったりとか、まあ、僕の場合はもう一人なので基本的に自由なんですけども、まあ、そういう自分にとってストレスのない環境を整えてきてすごく良かったので、まあ、実際に皆さんも今自分の身の回りの環境ですね、家庭内環境もそうだし、住環境もそうだし、職場環境もそうだし、そういう環境一個一個自分にとって何がストレスかなとか、何か減らせるストレスないかな、イライラはないかなっていうのを考えていただいて、少しずつ減らしていくのは僕は大事じゃないかなって思います。だから職場環境なんかですごいストレスを感じているのであれば、すぐに転職をするでもいいし、さすがにちょっとすぐは難しいよっていう方は、まあ、副業を始めていただいて、副業がちょっとずつ伸びてきたら本業を辞めるでもいいし、まあ、副業もちょっといきなりはきついかなっていう方は、まあ、一回ね、そのスキルとかを身につけたりとか、資格を取ったりして、まあ、転職の準備をする、副業の準備をするとかでも全然いいと思います。きっとできることたくさんあると思いますので、まあ、そんな風にも人生から少しでもね、イライラするポイントだったりとか、そのストレスをね、取り除いていけばかなり人生豊かになると思いますので、まあ、ちょっとざっくりとした表現ですけども、ストレスのたまらない環境に飛び込めるように、ぜひ、実践してみてほしいなと思います。ということで最後12個目ですね、イライラやストレスを手放すコツ12個目は情報をシャットアウトするということですね。情報をシャットアウトするということです。まあ、皆さんきっとご存知だと思うんですが、まず視覚的な情報で言えば、例えばテレビの情報だったりとか、メディアの情報だったりとかをなるべく意識的に取らない時間帯っていうのを作るといいかなと思います。僕自身もデジタルデトックスの時間を作ってね、家にスマホとか電子機器を置いて、もうイヤホンもすらせずに外に散歩に出かけたりとかもするし、あえてその電子機器を使わない時間を作ったりとかしてるんですよ。それによって、まあ、情報がシャットアウトされて脳がクリーンになるというか、まあ、心身の疲れが取れていくような時もあるんですよね。そうで、さらに、まあ、情報社会だから、もういろんな情報が今溢れてるじゃないですか。だからその情報の取捨選択っていう意味で、そのフォローする人には気をつけたりとか、まあ、情報収集する時間帯を決めたりとかっていう風に、その視覚的な情報をなるべく精査して入れるようにしてますと。で、さらにこれ視覚的な情報だけじゃなくて、聴覚もそうですね。最近だとやっぱりイヤホンのね、性能も上がって、で今ではそのスマホで音楽聴ける時代じゃないですか。で、動画も見れたり聴けたりとかするじゃないですか。だから常に音を耳にしてる、声を耳にしてる方とかもいるんじゃないかなと。で、そうするとやっぱり疲れてくるんですよね、耳が。で、頭も疲れてくると思うので、だからあえて聞かない、見ないっていうのは大事なんですよ。で、僕はよく無音状態の時間を作るようにしたりとか、まあ、さっきも言ったようにお散歩出かけたりとか、あとは瞑想したりとか、仮眠の時間をね、15分30分作る時があったりとか、あと
はもうよっぽど疲れた時は、まあ、普段はねアベレージまあ6時間睡眠とかなんですけども、もう本当疲れた時はまあ8時間とか寝るようにしたりとかね、目をつぶれば、まあ、視覚的情報もなくなるし、もう寝る時って大体無音じゃないですか。だからよく、体も心も脳も休まるので、僕自身はそんな風に情報をシャットアウトする時間あえて作ってるんですよ。だからぜひ皆さんもなんか最近疲れやすいなとか、なんか心がモヤモヤするなとか、ストレス溜まりやすいなっていう方は、なんか情報をキャッチしすぎの可能性もあるので、あえてまあ数日とか1週間とか2週間はまあその情報をシャットアウトする時間をあえて作ってほしいなというふうに思います。自分の心身の充電が終わったら、まあ、片付けをするとか、まあ、余分なものを手放していくとかね、そのストレスの原因となったものを手放していくっていうのはすごく大事じゃないかなと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。ということで今回の動画は以上になりまして、今回の動画ではイライラは不幸の始まり、ストレスを手放すコツについてお話をしてきました。ぜひ参考になった部分ですとか共感した部分があれば、ぜひ今日からでも明日からでも実践してほしいなと思います。そして今回の動画がちょっとでも面白かったです、ためになりましたという方はチャンネル登録お願いします。そして月末にですね、毎月月末に YouTube のメンバーシップという制度を使いまして、ミニマリストのオンラインコミュニティエブナモのメンバー限定でライブ配信を深掘りしてますので、ぜひメンバーになりたい方、そこで情報交換したい方、興味のある方は概要欄もチェックしてみてください。ということで本日の動画は以上です。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。